皆さんこんにちは。今回の動画では知っている方ももしかしたらいるかもしれませんが、なんとグアムで大麻が完全に合法化となりました。グアムはアメリカの準州で日本人にも馴染みが深い場所の一つです。以前は大麻をたしなむためにアメリカ本土やカナダ、ヨーロッパまで行く必要がありました。アメリカやヨーロッパへ行くには飛行機で12時間以上はかかってしまいます。一方グアムは日本から飛行機で3時間半ほど、わずか4分の1のフライト時間です。これからはグアムに大麻旅行なんて考える方も増えるかもしれません。そこで今回はグアムでの大麻合法化について分かりやすく解説していきます。ぜひお楽しみください。今回の動画のタイトルにもあるように、完全合法化と書いた理由は、グアムが以前から大麻を合法にしていたからです。2014年に医療大麻の合法化する法案が通過し、医療大麻のみ大麻は合法化になりました。この時の法案では、がんや HIV、緑内障、転換などの大麻の効果が認められる疾患の治療の際に大麻を使用できるという内容でした。しかし現在まで実際に医療目的で大麻を使用した実績がグアムにはありません。なぜかというと、知事自身が法案通過後に大麻使用を反対したからです。そのため大麻栽培場や販売所などは現在グアムに作られていません。つまり法案だけが通過した状態で、グアムで実際に大麻を利用することはできなかったのです。またグアムの当初の計画ではアメリカ本土から大麻を輸入しようと考えていましたが、そのことがアメリカ連邦法の関係上不可能であることが分かりました。大麻を使用するためにはグアムで栽培や加工をする必要があるため、ノウハウの蓄積や場所の確保など様々な問題があることも原因でした。ですがグアム議会を通過した施行用大麻の合法化法案は、今までくすぶっていたグアムの大麻合法化を後押しするものになります。この法案によって医療目的以外で大麻を利用することができるので、様々な企業がすぐに動き、グアムに販売所などを作ることでしょう。おそらく数年以内にはグアムで実際に大麻を利用できるようになる可能性があります。そうなれば日本人もグアムで大麻を利用することが可能です。今回の法案内容に関して簡単に解説していきます。今回の法案は21歳以上の者が大麻を使用、生産、販売並びに大麻に対する課税を合法化するものです。まず大麻の使用、生産、販売ですが、法案ではこれらのことが合法となります。28g 以下の大麻、8g 以下の大麻抽出物、800mg 以下の THC を含むあらゆる種類の大麻が含まれる製品の所持、使用、展示、購入及び輸送、6本以下の大麻株の所持、栽培、加工、輸送、そのうち花のついた株は3本まで。大麻株を栽培した敷地内で大麻株から採取された大麻の所持、28g 以下の大麻、未成熟の大麻株及び 8g 以下の大麻抽出物の譲渡。基本的に個人使用の範疇であることは全て合法化と思っていて大丈夫です。次に大麻に関する税金ですが、大麻の売り上げには 15% の消費税が課されることになります。その税金は法執行機関や薬物乱用治療プログラム及び農業プログラムの資金となります。今回の法案通過によりグアムで完全に大麻が合法化されたことは喜ばしいことです。おそらくこんな心配事をする方も多いのではないかと思います。それはグアムで大麻を利用して果たして逮捕されないのか。グアムで大麻が合法化されたからといってグアムから帰国後に逮捕はさすがにリスクが大きすぎますね。しかし安心してください。グアムで大麻を利用しても逮捕されることはありません。日本人は刑法2条により日本国外にいても日本国内の法律が適用されます。要するに大麻取締法を遵守しなければいけません。
そのため嗜好目的で大麻を利用したとしても罰せられることはありません。医療目的での大麻利用は大麻取締法第4条3項及び第24条3の1と2項で禁止されています。しかし取締法は日本国外では適用されないように除外されています。つまり正式な手続きを踏めばグアムで大麻治療を受けることは可能となっています。このように法律面でも嗜好目的及び医療目的での大麻利用は合法です。日本人が海外で大麻を吸ったらどうなるのか疑問になる方は前回の動画を参考にしてみてください。いかがでしょうか。日本から気軽に行けるグアムで大麻が利用できるのは朗報ですね。いろいろなしがらみがあるため日本での大麻解禁はまだまだ先になるでしょう。そのため大麻を楽しみたい方はグアムに旅行や移住して大麻を利用してください。いずれグアムでお会いするかもしれませんね。MJ チャンネルでは大麻に関する情報を分かりやすく解説していきます。少しでもいいなと思ったらいいねボタンとチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。 Twitter とブログも頑張ってますのでよかったらチェックしてみてください。それではご視聴ありがとうございました。